モンゴルの地図。北側が、ロシアモンゴルとロシアの国境表露盲国境は、ロシアとモンゴル国の間の国境である。東西の両端とも、中華人民共和国との三国国境であり、延長は 3452km である。ロシアの国境の中では、カザフスタンとの国境、中国との国境に次いで3番目に長い。 1922年から1991年までのロシアはソビエト連邦の一部であり、その間のこの国境はソモー国境ということになるが、ソ連の構成共和国の中でモンゴルと国境を接するのはロシアソビエト連邦社会主義共和国のみであり、国境の歴史としては連続しているので、本項目で合わせて説明し、一貫してロモー国境の名称を用いる。 西は中国との三国国境から始まる。この地点は中国、カザフスタン、ロシアの三国国境の 100km 東に位置する。そこからアルタイ山脈を通ってウブス湖の近くまで北東方向に進む。ウブス湖の北東の一角のみ、ロシア領となっている。そこから東として南東に進路を変え、トレホリー湖を横切る。国境は その後、ウランタイガ山脈に沿って北上し、モンゴルのフブスグル湖を中心に、サヤン山脈を通って大きく、港を描く。バイカル湖の南を東に進み、ロシアのバルン、トーレ湖の南を通って、東の中国との三国国境で終わる。ロモ国境の東と西の端点は、中路国境、中毛国境が集まる三国国境である。 1994年1月27日に、ウランバートルで調印された三国間協定により、二つの三国国境の位置が規定されている。この協定は、関係国の間でそれ以前に結ばれた二国間条約に基づくものである。東の三国国境については、タルバガンダフと呼ばれる地点に国境標識を立てることが規定されている。 後の三国間協定で、三国国境の地理座標を、北緯49度50分42.3秒、統計116度42分46.8秒、北緯49.845083度統計1 1 6 7 1 3 0 0零度、49.845083、1 1 6 7 1 3零0 0と決定した。国境標識とそのためのアクセス道路は、 Google マップで、おおよそ北緯49度50分44秒、時計116度42分50秒、北十49.845625度,度、時計116.714026度、49.845625、116.714026の位置に表示されている。西の三国国境は、タワンボグドミネの山頂と規定されている。 この山は常に雪に覆われており、かつ到達が困難な場所にあるため、関係参加国はこの地点に国境標識を設置しないことで合意した。北側の赤い線は中路国境を示し、現在の路モ国境にほぼ対応する。主な違いは、トゥバがロシアに併合されたことである。ロシア帝国は17世紀中にシベリアに進出し、 当時モンゴルを支配していた新国と対立するようになった。中国の完全な支配下にあった内蒙古と区別するために現在のモンゴル国の領域は外蒙古と呼ばれていた。現在のロモー国境のほとんどはロシア帝国とキヨシとの間で1727年に結ばれたキャフタ条約によって設定されたが、この条約ではツバはキヨシ側に残された。 この国境は1881年の入条約で確定された。1911年の侵害革命により、新潮が崩壊して混乱に陥ったため、モンゴルの民族主義者はロシアの支援を受けて、外モーの独立を宣言した。ロシアは中国の弱みをついて、トゥバを併合し、現代のロモー国境が形成された。1915年、 第二次キャフタ条約が調印され、ロシアはモンゴルに対する正式な中国の総主権を認めたが、ロシアはこの地域に対する影響力を維持し、実質的にはモンゴルを反自治区として残した。1917年のロシア革命の後、中国はモンゴルに対する完全な支配権を再主張しようとモンゴルに侵攻したが、最終的にはモンゴル軍と ソビエト連邦軍に撃退された。1921年にモンゴルは再度独立を宣言し、1924年にはモンゴル人民共和国が成立したが、1946年まで中国には承認されなかった。1921年にトゥバ人民共和国が設立されたが、1944年にソ連に完全に併合され、モンゴルトゥバ国境は、 モンゴルソ連国境の一部となった。この国境はソビエト連邦の存続期間中は変化することがなく、1991年のソビエト連邦崩壊後もロモー国境として続いている。ロモー国境には公式の国境通過点が10カ所ある。そのうち2カ所は鉄道による通過点だが、旅客の往来があるのはナウシキ駅、スフバートル駅間のみである。 道路による通過点のうち3箇所はすべての国の人に解放されており、パスポートを持っている人なら誰でも利用できる。残りの5箇所はロシアとモンゴルの国民にのみ解放されている。フブスグル湖の近くにある通過点は校舎である。2005年に発表された記事によると、ロモー国境、特にツバ共和国の区間では、国境を越えた家畜の盗難と食肉の密輸が、 主な問題となっていた。ムンクサルディク山の山頂はロモー国境上に位置している。ロシアでは以下の4つの行政区画が国境に接している。モンゴルでは以下の8つの相幕が国境に接している。ありがとうございます。